起きろー。やっと起きたね。私からここはどされ。いくよー。ブンブンブン。燃えたーってねー。急所だ。いくよー。ブンブンブン。急所だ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 。僕が前に出る。お兄ちゃんが戦って急所だ。燃えたい。急所だ。急所だ。放ってね。ウサギは強いんだぞ。急所だ。燃えたい。放ってね。急所だ。ウサギは強いんだぞ。急所だ。燃えたい。急所だ。僕が前に出る。いくよー。ブンブンブン。放ってね。急所だ。前に出る。急所だ。燃えたい。急所だ。影は僕の住みかだ。燃えたい。放ってね。いくよ。影は僕の住みかだ。強いんだぞ。急所だ。急所だ。燃えたい。放ってね。影は僕の住みかだ。急所だ。
急所だ。放ってね。飛び跳ねていこうよ。ブンブン急所だ。燃えちゃえ。僕が前に出る。お前と話すことなんてない。Udah gak mau ya. Tapi dia kayak baru sekali gitu loh, jadi kayak apaan sih nih? ぴょんぴょんするよ。 Orang dia gak mau Dewi. 急所だ。急所だ。放ってね。急所だ。なぎ倒してやる。お兄さんはなんだかうちの刃だ。放ってね。ぴょんぴょんするよ。燃えちゃえ。うちの刃だ。うちの刃だ。燃えちゃえ。急所だ。アマは敵。倒すべき敵だ。急所だ。うちの刃だ。燃えちゃえ。急所だ。うちの刃だ。急所だ。
いこう。急所だ。雷の刃だ。俺の前に立つな。急所だ。雷の刃だ。ほーってね。僕が前に出る。飛び跳ねていこう。雷の刃だ。影は僕の住処だよ。急所だ。燃えちゃえ。ほーってね。俺の前に立つな。にんじん食べたいな。急所だ。雷の刃だ。ほーってね。影は僕の住処だよ。ほーってね。ウサギは強いんだぞ。急所だ。急所だ。燃えちゃえ。僕に注目して。影は僕。僕に注目して。急所だ。